こんにちは、エイくんです。今日はですね、土年末なんですけど、沖縄に来ていて、泊から座間味島に行こうと思ってます。僕バイクで行こうとしてるんですけれども、バイクを持っていくときにネットで予約できなかったりとか、バイクの予約は貨物になるんで電話でしてくださいとか、座間味から赤港に行くやつは事前予約ができなくて当日予約しかできないと、難しいみたいなまあでもなんとか朝10時の便は予約できて、ちなみに今日はそんな混んでなかったですね。やっぱ冬なのと年末年始の、31とかじゃないんでまだ行ける感じですね。座間味旅客待合所、天気も曇り気味の晴れみたいな感じですね。今日はこのアドレス 125cc で座間味島を回りたいと思います。小座間味ビーチに来ました。若干曇ってるんだけど、それでもこの青さよ。であとね、12月28日なんですけど、全然あったかいわ。やっぱね、離島なんであったかいんですよね。なんか普通に泳いでるしな。この離島感がいいですよね。着きましたね。これが展望台ですね。高槻山第一展望台に来ています。すげえ、これめっちゃ綺麗。この湾の形が青く光ってて最高っすね。はい、ここでちょっとまたトラブルが発生しまして、毎度のことながら僕いつもやらかしちゃうんですけど、今日僕座間味島で予約してたと思ってたホテルが、さっきちょっと場所調べようとして見てたら渡嘉敷って書いてあって渡嘉敷はっと思ってGoogle 検索したら確かに渡嘉敷島にありました。なのでこのまま行くと僕は今日ここに泊まれるホテルが何もなくて、いや1個あったんですけど1泊5万とかのやつしかなくて、なんでこのままここにいるとやばいんで、1時間後の、泊の方に行くフェリーに乗って今から赤島に行って、そこはホテルなんとか取れたんで、座間味島に今日一泊して、今日明日でいろいろ回るはずだったんですけど、それができなくなりました。くそ悔しい。だから結局12時に着いて滞在時間2時間ですね。1時間で待ってやる。回る時間がもうあと10分ぐらいしかないんでアマビーチに向かいます。ちょっと曇っててあんまり青さが伝わりにくい。とにかくね、島自体はゆっくり時間が流れていて、マジでここで一泊できたらよかったのになって思ってます。この癒しの空気はすごいよ。冬だけどめっちゃ癒される。あれがアマビーチっぽいっすね。わ、なんかヨットみたいなん出てる。アマビーチに到着。マリンアクティビティすごいやん。今12月28日っすよ。夏じゃないですか。楽しそう。すげえな、アマビーチ。こっちの方が人多いっすね。とめっちゃ楽しそうなわけですが、もう時間が5分しかないんで帰りたいと思います。帰るっていうかね、赤島に行きます。レッツゴー。座間味村バイバイ。赤港に着きましたね。いやー、危なく座間味島に野宿するか、もしくは5万円払って1泊するかというやばい選択肢に迫られかけてたんですけど、座間味から脱出できました。14時過ぎた後にホテルが渡嘉敷だったっていうことに気づいてたら、マジで野宿5万払いたくないんで野宿してたと思います。このあったかさだから知らないんだろうけど、ビーチとかでテントもなんもないのに野宿ってやばくないですか？いやー、年末に危うく野宿するとこでした。よかったよかった。西浜ですね。北の浜と書いて西花と読むみたいです。
いやー、めっちゃ綺麗。確かに広いね。いいっすね。確かにこれは綺麗だわ。西山からチャンネル登録よろしく。今からゲルマ島に行くので、赤大橋を渡っていきます。橋からの景色もいい感じですね。この先にケラマ空港があるらしいです。ケラマ空港に着きましたね。ここの空港はもう使われてはいないみたいですね。深地展望台っていうところに行こうとしたんですけど、閉じられてますね。天城展望台に来ました。ここはすげえわ。こう見渡せる範囲がめちゃくちゃ広くないですか。180度ぐらい見渡せてますよね。山があったりとか橋があったりとかビーチがあったりとかっていう感じで、めちゃくちゃいいとこやんここ。はい、串原展望台に着きました。こうなんか山の中にある展望台って感じですよね。でやっぱり山の中なんで結構野生感もすごくて、来る途中に鹿2匹会いました。普通に赤島には鹿がいます。かわいい。ここ鹿がいるんですね、野生の。でたまに、集落の方にも来るみたいで、鹿よけの柵を置いてましたね、ホテルでは。1日目はこれで終了です。でちょっと思ったのが、明日赤島から座間味までフェリーが出てて、2時間だけまた座間味に滞在できるんで、明日座間味の一周動画を撮ろうかなと思いました。一旦ですね、この動画はこれで1本の動画とすると思います。というわけで、この動画を見ていいと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。